設立しようと思ったのは震災直後5日ほど山本町の情報が全くなかったんですね。情報はやはり何かを判断したり決断する時の一番大事なものですから、そういうものがなかったということへの不安、ないしは恐怖にも似たような状況が続いたので、これではいけないというので、かつて、そういう職場の体験もある私がですね、臨時災害編放送局を立ち上げて、山本町の情報を町民の皆さんに発信したいという思いから、開局に至ったわけですね。そうですね、リンゴラジオ今後はいつまで、臨災局として継続できるか、おそらく来年の3月ぐらいには東日本大震災後総務省が認可した臨災局のかなりの局がですね閉局することになるだろうと思いますね。で、臨災局としては終わる局、それからその後コミュニティ FM ラジオとして新たな開局を迎える局というふうに分かれていくだろうと思いますが、リンゴラジオとしてはせっかく根付いたこの山本町の町のラジオとして何も災害だけではなくて、イベントだとかお祭りだとか学校の様子とか町議会の中継とか、いろんな情報を町民の皆さんに伝えたいということから、ぜひコミュニティ FM ラジオに移行したいんですが、一番の問題は金銭的な問題ですね。今は国からの支援でやっていますけども、コミュニティ FM ラジオになるとその局独自に経営していかなければならないということが一番の問題。なんとかコミュニティ FM ラジオとして存続させたい。おかげさまで皆さんから聞いてますよという声もいただいてますので、何にもなくても何かあっても山本町のことはリンゴラジオに聞けば情報を得られるという形で今後も続けていきたいと思いますね。